チャンネル。おちょ。そこということで、里崎チャンネル。どこよりも早くお伝えします。今日この話題。今、ネットニュースで知りました。ジャイアンツ、炭谷銀次郎、楽天へ、トレード。はい。という形でね、トレードの一報が今入ってきましたけども、まあ、いろんなね、ところが報じてますけども、楽天が、巨人から炭谷銀次郎トレード獲得と、4日分かったと。まあね、抹消されてて岸田が上がってたからね、あれ、炭谷抹消なんだと思ってね、情報を見ましたけども、まあ、ここでね、楽天に、まあ、トレード。で、まあ、相手がいないんちゃうかっていうね、報道。だから、ひょっとしたら、まあ、金銭トレード、もしくは、無償、昔ね、小久保さんがありましたけど、無償トレードもあるかもわかんないですけど、なんか人はいないみたいなんだよね。楽天から人が来るってことはないみたいで、まあ、このトレード、どうなんやっていうところでね、まあ、巨人で言えば、まあ、今年早々からね、一番話題になったトレードはね、小林、ね、キャッチャーで言うと、小林がひょっとしたらトレードになるんじゃないのかな。これ一軍に上がってきたのは、他のチームに見せるための、その品評会的なんじゃないのかっていうね、いろんな話、話題、SNS 上、もしくはね、いろんなところから聞こえてきましたけども、なんとここでね、炭谷が楽天へトレードっていうことで、多くの皆さんびっくりしたんじゃないですかね。ちなみに里崎もびっくりしましたね。まあ、このね、炭谷トレードの状況からを考えると、まあもちろんね、楽天側からの熱いアプローチだと思いますけども、まあ、これは多分石井監督と原監督の、まあ、二人の人間関係があっての、このトレード、合意になったっていうところだと多分考えられるんですよね。で、まあ、楽天もですね、まあ、今ね、現状今日もロッテに負けてですね、4連敗ですか。ちょっとなかなかね、今季2度目の4連敗、2位になってね。で、オリックスが今日勝ったんで、今季最大のゲーム差4となっているところでね、まあ、ここで楽天としてはなんとか踏ん張らなきゃいけない。で、あとやっぱりね、キャッチャーが若いのよね。太田、下妻、足立、そして田中。若いっていうところで、これね、ありがちです。多分キャッチャーの責任されてます。打たれるのも。まあ今日のね、試合でも石井監督のコメント、ゴテゴテになってると、得点を取った後にまた失点するというのを、やっぱりなかなか攻撃陣がリズム作れないと、ひっくり返してくれて、すぐまた失点という状況で追い上げる反撃ムードのところで、またすぐに引き離されているところ、得点を取った後のイニングはもうちょっと集中してほしいなと思いますと。失点は仕方ないんですけど、特に得点を取った後は神経を研ぎ澄ませてピッチングをしてくれたらいいなと思いますというね、ピッチャーへの、まあ、叱咤激励っていうね、ところもありますけど、これはね、キャッチャーにもしっかりリードしろっていうね、ところでもあると思うんですよ。で、まあ、今のね、楽天の先発ピッチャー、まあ、則本涌井、そして、田中マー君、岸と、ベテランが多いんですよね。で、そこで若手がリードしてるっていうよりも、お伺い立てながらついていってるっていうようなね、見方もできるんですよね。ね、どっちかっていうと、主導権はね、ピッチャーの方に握られがちですよね。実績もあるベテランっていうところでね。で、片や実績もない若手っていうところになると、どちらの意見が通りやすいかってなると、やっぱり投手陣の意見が通りやすい状況にあると思うんですよね。まあ、これは僕も経験してきてるからわかるんですよね。まあ、若い実績のないキャッチャー。で、実績のある大ベテランのピッチャー。もうもちろんピッチャー側の意見に、全部ね、まあ、任せなきゃいけないっていうところもあるし、もちろんこちら側もキャッチャーもね、自分の意見出していきますけど、最後ね、もし意見が対立した時に、絶対的な意見はピッチャー側になってしまうっていうところもね、まあ、難しいところでもありますけど、それでね、チームの状況が良ければ問題なんですけど、ここでね、歯止めかけないと、多分 B クラスになれかねないっていうところでね、この石井監督もちょっと切羽詰まってるんじゃないですかね。まあ、なぜならね、やっぱりもうちょっと昔に歴史を振り返ってみるとね、平石監督。3位、監督交代。三木監督、4位、監督交代。そして、石井和久監督、GM。満を持して出てきて、ここで3位以下は絶対に許されない。しかも、マー君復帰。ね。で、外国人選手の補強。これはもうね、優勝が、史上命題になってきてるところで、まあ、オリックスの大躍進とともに、ちょっと楽天の投手陣もね、疲れが見えてきて、もしくは援護点も足りない、投打のバランスが悪い中で、どうしようってなったところでね、キャッチャー住みたり、原さんお願いしますというところじゃないんですかね。里崎の想像するところによるとですね。だからここで住みたりを取って、まあなんとかね、そのベテランの投手陣に向けて意見を出せる。もしくは提案を出せる。で、そこを投手陣も含めていい形のコミュニケーションっていうのが取れる。まあもちろん若い投手陣に対してだけじゃなくね、ベテランの投手陣、そして若いキャッチャー陣でも成長を促しながら
いいんですけど、何が問題か。それは今年結果が絶対欲しい。これです。もうこの一点です。今年何としても結果を出さないといけないっていうね。ところが多分楽天のチームの一番根底にある焦りでもあると思うんですよね。で、そこで何とかしなきゃいけない。キャッチャー住みたり。まあ判断としては素晴らしいと思いますね。で、しかも、住みたみはね、もともとパリーグにいたっていうところもありますし、まあ、よくよく考えたらね、まあ、涌井、岸、住みたみ、元西武でね、バッテリーを組んでたっていうところもあるんでね、そこら辺のコミュニケーション、投球、まあ、もちろんね、お互い別の道を行って、年をね、重なっているっていうところもありますけど、根本的なところのね、リード配球っていうのは変わらないと思うんで、そういったところでもね、西武で同じバッテリーを組んだっていうところでもね、チームに非常に、入っていきやすい。でも、ここで、ちょっとだけ、サズダキのタワゴトです。住谷、18年のオフに FA して、19年、20年、ジャイアンツ、21年、トレード。そうなんですね。っていう、まあ、仕方ない。アメリカだったらそんなもんだもんね。ビジネス。ね。戦力。シビアに。っていうね。しかもその多分人間関係。物を手を挙げて出してるわけじゃないと思うんだよね。だから楽天からの強いアプローチで、じゃあいいよと。で、まあ、ジャイアンツもね、大城。まあ、内科医だから大城。ね。で、まあ、小林、岸田っていうところでね。まあ、住谷のね、代わりもなんとかなるっていう、多分、ジャイアンツとしては、そういう考え、思惑なんだと思うんだよね。だって、もしここでよ、ジャイアンツだって、ね、タイガー組織でジャイアンツ上がってきて、よし、ジャイアンツもリーグ優勝やっていうところでよ、もし住谷が、めちゃくちゃ大事で、必要不可欠、変わりないっていう状況だったら、出せないと思うんだよね。ジャイアンツだってそんな余裕のシーズン今送ってるわけじゃないからね。でもそこで出せるっていうことは、まあ、大城の信頼感、大城の、ベンチとしての期待っていうところが大きい。で、それに、準ずるところで小林、そして岸田っていうところも補えるっていう判断があるっていうことが分かったのも、正直、大城ファンの皆さん、嬉しいんじゃないですか。やっぱそうやって思ってないとね、住谷を多分出せないと思うんだよね。だからそこでやっぱ出せるっていうところでもね、非常に大城小林、そして岸田、若い選手たちの期待っていうところもね、大きいと思うんですよね。だってジャイアンツもね、この、田中もジャイアンツからのあれだから、この短期間にね、二人のキャッチャーが出ていってるっていうところもあるんでね、まあ、大城小林にかかる期待は大きいんですかね。あとはね、小林のトレードっていうところのね、雑音っていうところがね、これで一切消えるっていうところではね、小林も雑音にね、惑わされることなくシーズンをね、全うできるっていうところがね、非常に大きなプラスアルファとしてもね、あるんじゃないですかね。でもこれはどうなるんですかね。もう多分行ったすぐにね、多分試合出ると思うの。だって1軍にいたからね、もう下手したら火曜日から試合に出る可能性は十分考えられるよね。そういったところでもこのトレード、やっぱ一番感じるところは楽天側、もう尻に火がついて大ピンチだと。どうにかして今、歯止めを効かせ止めないと、B クラス落ちもある。さすがに、それは、監督ポンポンポンと変えてきたのに、それは絶対に許されない。なんとかして変えよう。でも、ピッチャーはそのベテラン行くしかない。よーし、ベテランの銀次郎を取って、ピッチャー主導じゃなくて、そこもっとうまくコミュニケーション取れるように、負担をピッチャーだけじゃなく、キャッチャーもこうなっていったために、ベテラン隅田に。ね。っていうところでしょ。だから結構ね、切羽詰まってる状況はあると思うんですけど、まあ、この補強がね、どうプラスになるのか、まあ、オリックス独走ね、許すわけにもいきませんし、まあ、これ多分主役からね、出ると思いますね。で、ジャイアンツかは、大城、小林、岸田、プラスキャッチャーに対しての期待感、大きいです。ね、隅田を出しても、俺たちはまだまだ阪神を捉えて優勝できますよっていうね、原監督の意思、そしてジャイアンツっていう球団の意思、っていうところがね、強く感じられる、トレードだったんじゃないですかね。あと多分、多くの皆さんが多分感じてるのは、ジャイアンツにメリットってあるんだろうかっていうね、ところですよね。これがもし、金銭トレードとかね、無償トレードだった場合、楽天にはね、もちろんこの隅田に加入っていうのは、ここから優勝に向けてね、大きなプラス、ビッグプラスっていうぐらいのね、利益、メリット、あると思うんですけど、じゃあ、ジャイアンツには何のメリットがあるんやっていうね。皆さん気になりますよね。正直わかんないですね。何のメリットがあるのかね。もち、無償、金銭。多分表向きはね、楽天行って出場機会を増やしてもらうためにとかね。まだもう一花、新天地で花を開いてほしいとかね。そういったなんかこう、さらに
とかっていうのね、とか表向きあるでしょうけども。なぜこうなのか。それはね、さすがに今家にいてね、ネットニュースだけ見てるだけじゃね、わかんないです。こっから、佐々木記者、取材に行ってですね、どんなのがあるのかですね、今後調べたいと思います。それはまたね、わかれば皆さんにね、お伝えしたいと思います。表向きのね、情報はいらないです。あと、なかなかね、メディアで言えないパターンもあるんで、そうなった時に言える場所があります。佐々木智也、生ライブ、ね、全国ツアー行きます。袴田さんと。昨年ね、六本木シアターで行われましたけど、もう札幌のね、北海道札幌でやるのはね、ネットを見てもらえばね、もう告知されてると思うんで、言えない情報は、そういう生ライブで、現地で、電波が通ってないところにで、ぜひね、その会場に来ていただいて、こういった情報本当はどうだったんですかとかね、あの情報は何なんですかっていうのをね、聞いてくれれば、電波で話せない情報はその生ライブで話しますんでね、ぜひ皆さん、Yahoo、Google で、検索かけて、佐々木智也生ライブね、検索かけてください。もう札幌は告知されてるはずです。全国聞きます。千葉、東京、名古屋、大阪、福岡、あと群馬もあると思います。ね、その都度ね、情報アップされるんで皆さん、あなたの街に、佐々木チャンネルのライブが行きますよ。ぜひ期待してください。さあ皆さんどうですか？こういったところです。佐々木の考察的にはね。まあでも面白くなってきましたね。どうなっていくんですかね。多分火曜日からね、隅田に試合出ると思うんで、ぜひ期待してもらいたいですね。まあ隅田にもね、これでまたね、大きく花開いていくこともね、いろんな勉強もできるしね、非常にポジティブな、いいトレードだったんじゃないですかね。佐々木チャンネルがお送りする最新ニュース。住谷楽天へのトレード情報でした。